はい。今回は国連の闇と最近のやばい発言について考えてお伝えしていこうと思います。今回もよろしくお願いいたします。まあ、この国連という機関はですね、前からまあ、悪い、よからぬ、噂があって、まあ、おそらく本当なんだろうなと思うんですが、まあ、そちらがまあ、ニュースになったりもしているわけですよ。で、まあ、知ってる方はまあ、知ってるけれど、まあ、知らない方もいらっしゃると思いますので、まあ、今回はそのまあ、ニュースの記事をまあ、お伝えして、また最近ですね、まあ、何やらおかしいこと、やばいことを言ってるっていうことが、まあ、話題になっていて、ネットでもよく回ってるんで、そちらをお伝えしていこうと思います。で、一つですね、気になるのがあるんですが、ここ最近ですね、まあ、選挙で千葉5区でですね、まあ、通ったエリアルフィアっていう人、あの人も実は過去に国連で働いていたっていうね、そうやってやばい過去があると、まあ、そういうことを今回考えていこうと思うので、今回もよろしくお願いいたします。まずニュースの記事、から考えていくと、まあ、大体5年ぐらい、5、6年ぐらい前の、まあ2018年ぐらいにですね、出た、こちらはニュースの、まあ内容なんですね。で、まあ何年もの間、国連というのは子供に対する、〇〇とか、搾取とか、そういった、まあスキャンダルを、まあ、なんていうのかな、封じ込めていたと。で、まあその子供に対して、まあそういったあらゆる疑惑があるし、まあそういった、なんていうのかな、起訴もされないっていうようなことで、様々なこの、まあ、利権とかお金とか、まあ、その募金とか、そうやって資金援助とか、そういったことが、まあ、ある、そういうことが、まあ、言われているわけですね。で、この、人権派弁護士の人がですね、実際言ったんですよ。マクラウドさんっていう人が実際言って、マクラウドさんっていう方は、まあ、この国連でまあちょっと話題になっていることってのは氷山の一角で、さまざまな国連というのは人道支援活動の背後にその子どもに関して〇〇とかをしているとか、そういったことがあるけど、そういったものは起訴されていないと。だからこの国連の背後には一部のものがおるんですね。欧米の一部のものがおり、それがまあ支持をしている、その可能性がある。で、このマクラウドさんという方は、国連というのはまあそのリーダーシップもまあないし、ですね、そのまあ小丸愛とか、そのね、まあそういった丸的行為をまあしているということで、で、これがですね、まあ、1996年ぐらいから、まあ、注目されているようになったんですよ、話題に。この国連のね、そういったものが1996年ぐらいからなったけれど、全く、状況が変わっていないと、このような、まあ、懸念をされていたと。で、いくつかですね、具体的に、まあ、そのニュースの記事にもなっていたので、まあ、そちらを お伝えしようと思うんですが、国連っていうのは、例えば、子供とかに対しても、まあ、数百件もの、まあ、そういった例丸々とかね、丸的な行為をしている、ことが分かって、そういうことを認めているが、まあ、誰一人としてね、罰せられてないと、刑務所に入っていないということを言ってます。で、国連は、この、小丸愛に、そういったことをした人間で、に対して寛容であるっていうことなんで、意味がまあわからないんですが、で、まあ、その国連っていうのは、カトリックとか、その小丸愛が多数いる、うん、あるいはカトリックとかよりも多いかもしれないとかって言われてるんですよ。だから、国連の職員とか、の時を採用するときは、そういった小丸愛とかじゃない人間、っていうことを調べる方が必要なんじゃないかとか、まあそういうことができないような内部告発とか、そういった、システムを確立することが必要なんじゃないかとかね。で、その例えば小丸愛とかそういったものをした場合は、もうそのなんていうのかな、そのそういったところで働くとか、そういったものを資格を剥奪することがまあ必要なんじゃないかとか、そういうことがまあ言われてるわけですよ。で、その国際刑事裁判に基づいて国連の職員とかを、まあ、追及する、そういったものとかを必要であるということが、まあ、話題になっていると。で、その国連の職員が5万人ぐらいかな、その子供とかに対してその〇〇をしてるっていうようなことなんですが、で、まあ、そういった職員がその〇〇をしてるにもかかわらず、まあ、数千人単位でそういった職員を雇ってるっていうことがおかしいわけじゃないですか。
で、まあ、この例えば小児まるまるを例えば数千人、まあ、例えば3000人、としても、それっていうのはその先ほどの話でお伝えしたように氷山の一角なんですよ。マクラウドさんがおっしゃったように氷山の一角なんで、例えば3000人、4000人、5000人が氷山の一角であれば、その隠れてる、ね、数っていうのがものすごく多いと考えられるんですよ。その子供とか、小丸丸愛とかね、まあ、その、まあ、儀式とかそういった類のものだと思いますが、そういったものに、まあ、国連が、まあ、深く関与している。で、その国連の後ろに、まあ、最後の、その背後にいる、まあ、ものですね。まあ、その、まあ、欧米のもの、D の S とかそういったものだと思いますが、そういったものが関与している。で、最近はですね、いろんなことがこう世界的に明るみになっているんですが、そのさなかにですね、国連がこのようなことを言ったんですよ。全くこれっていうのも意味がわからないし、理解ができないんですが、こういうふうに言ったんですね。国連が政府に大人と未成年者のまるまるを、合法化するように、要請したと。小丸丸愛者っていうのも愛されるに値するとか全く意味わかんないじゃないですか。こう普通の機関がこういうこと言ってるわけですよ。だからね、その国連はそのね、小丸丸愛を合法化するように要請とかって言ってますが、合法化なんてされるはずがないですが、こういうことを話のテーブルに乗っける自体、発言すること自体がおかしいわけですよ。それこそ倫理が全くないじゃないですか。まあ、だから背後の、まあ、D の S とかが言ったのか何だかわからないですが、まあ、言ってることがおかしいなと思います。で、今回の、選挙のね、千葉5区に、まあ、千葉5区から、まあ、出た、当選した、エリー・アルフィアっていう人は、この過去に国連で働いていたっていう、経歴があるんですよ。非常にやばいわけですよ。で、この小丸丸愛とかそういったものをしている機関に、いたわけですよ。うん。で、最近っていうのは、こういったことがいろんな形で明らかになってきたんで、おそらくですよ、はっきりとはわかりませんが、国連も手を打とうとしたんでしょうね。どういう手を打とうとしたのかっていうと、こういったものが明るみになるんで、明るみになる前に事前に手を打って合法化とか法律を変えることによって、こう自分たちがそういったことで罰せられないとか、だからその追及される前に、法律を変えてしまうと合法化してしまうとか、そういった動きを見せたと考えられるんで、非常におかしいわけですよ。うん。で、この国連とかっていうのは昔からね、いろんなことがまあ言われていて、おそらくかなりこれやばい団体なんですよ。で、例えばね、まあ、皆さんはそんなことはないと思いますし、もしご存知でなかったら、まあ、今回僕がお話しさせていただいた、まあ、話で、まあ、聞いて、まあ、ご理解していただければと思うんですが、当たり前ですが、表向きには例えばいいことを言うわけですよ。表、まあ、でもね、最近のこの話がかなり、もうここだけ最後もう一回お伝えさせていただきますと、国連が政府に大人と未成年者の〇〇をですね、合法化するに要請、小児性〇〇も愛されるに値するって、仮に前後にどんな文脈があろうが、こんなことを言ってる時点でおかしいわけですよ。で、今までっていうのはこういったものを実は言わずに、まあ、別のことを言って裏でこういうことをしていたんですが、最近はこういうことを隠さずに、まあ、言ってきたと。で、そういったところっていうのは全くね、信用もできないですし、まあね、多くの人がこういったことに気づいた方がいいと思いますし、うん、で、そのね、先ほどお伝えしたようにこの今回のね、千葉5区のエリアルフィアっていうのも過去に国連で働いていたというやばい過去の経歴を持ってるんで、まあ、そういったこともいろいろ考えるところがあるなと思いますということで、この話がですね、少し注目されていたんで、まあ、昔からこの国連の闇っていう、ね、そういったまあ承認丸々の話は出ていたんですが、最近このやばい発言をしたということで、今回はこちらについて調べて思ったことをお話しさせていただきました。まあ、リスナー様の何かしらお役に立っていただけるものがあれば何よりですということで、今回のコンテンツここで終わりです。最後まで聞いていただきましてありがとうございました。